いつからか渦潮にはこんな言い伝えがあった。人間は誰しも自分だけの星を持っていると言い伝えを信じた人々は、願いを叶えるため熱心に夜空を見上げては自分の星を探した。しかし満天の星々の中からどうすれば自分の星が見つかるのでしょう。月海をさまよう神使いの少年は戸惑っていた。どれだけ月海の中に自分の星を探しても見つからなかったのだ。だから彼は月海の主、月読みへと助けを求めた。人間が星を探すのは彼らが未知なるものを恐れるためだ。だがあなたはそうではない。スサギ、私の最も優秀な教え子よ。天命に逆らってはならない。あなたも分かっているはず。星々が運命の軌跡をたどるのを静かに見守ればいいのだ。神使いの少年はその話を素直に聞き入れたかのように何も言わず頭を下げた。だが彼の心には疑惑の種が芽吹き始めていた。すべての天命が予言され、あらゆる未来が見極められるなら、自分がこの世に生きる意味はあるのでしょうか。星々が決まった軌跡をたどるしかないなら、千年も変わらない月海が持つ意味は一体何なのでしょうか。はあ、スサビ、あなたが天命の意味を知るにはもっと修練が必要なようだ。